あ、ダメ。ダメ。はい、行く。
弱いね、渋いね。
はいハンター乗ります。
キモ。山本さん気をつけてね。今進路妨害だからね。
左切ろう、左切るよ。右切るからね。ゆっくり。はい、ゆっくり右に曲がります。はい。はい、ランディング自信が弱く入ってきてます。テイクオフ4面接下で入ってきました。はい、了解。東から入った方がいいかもしれないね。西から入ってもいいけど、弱いな、ここは。ヤニック、左後ろ切ろう、東から入るよ。はいはい。オッケー、これで右90度切って。それ以上離れないで。まだだよ、まだ。大丈夫。オッケー、これで右後ろ切ろう。オッケー。はい、ゆっくり左で。入るからね。土屋さんまだだからね。まだだよ、こっち向けないよ、土屋さん。まだ。あれと押さえて、まだだよ。